播磨の小京都とも呼ばれる辰野は、ここは瀬戸内海に面した小さな港町室津。奈良時代に宋の行基によって整備された港の一つと言われています。播磨の国風土記にも、この泊まり風を防ぐこと室のごとしと名の由来が書かれ、古くは天然の良港でした。江戸時代には参勤交代で西国からの大名のほとんどが船で室津へ到着し、ここから陸路で江戸へ向かいました。海鮮問屋として栄えた島屋、豪商魚屋の建物はそれぞれ資料館へと形を変え、今にその姿を残しています。ここには昔から変わらない港町の風景が今なお息づいています。ノスタルジックな雰囲気に包まれた町は、港から一歩路地に入ると石畳が続き、宿場町として栄えた風情がここかしこに残っています。Thank you.